4年前に県議会の一般質問できっかけを作り設置が決まった県立高校のエアコンの設置ですけれども、この4年間で普通教室での設置が 100% 完了をいたしました。夏の暑い時、また寒い時、高校生の生徒の皆さんが授業に集中できるような環境を整えたことは大変良かったなというふうに思っておりますし、またエアコンの運用基準についても今後見直しを求めていきたいと思っております。